どうも、ジャーキラショップトニックの小沢です。今回はエキゾチックについてやっていこうと思います。皆様ご存知ですかね。結構知ってる方多いブランドだとは思うんですけども、今回はですね、そんなエキゾチックのですね、ブランドの歴史だったり、特徴とか代表モデルなどなどですね、魅力を解説して、最後はトニックのエキゾチックのギター2本使ってサウンドチェックもやっていこうと思います。エキゾチックはですね、エフェクターとかベースとか、それらももちろん最高なんですけども、今回はですね、ギターにフォーカスして魅力を解説していこうと思います。よろしければ最後までご視聴ください。ということで本編へどうぞ。まずはじめにエキゾチックの歴史についてやっていこうと思います。1996年ですね、カリフォルニア州のサンフェルナンドバレーの小さなガレージでスタートしたブランドですね。まだちょっと30年経っていない風なブランドではあるんですけども、めちゃくちゃ有名なブランドですよね。当初はですね、高品質なベースとベースのプリアンプですね、の製作からスタートしております。有名なですね、エンベローブフィルターのロボトーク1が最初の製品です。そしてその後ですね、2000年にプロサウンドコミュニケーションズインクを設立しまして、エキゾチックギターズ&エフェクツの運営母体になりますね。そのエキゾチックの製品に関してはもう自社でハンドメイドで生産しているんですけども、流通だったり、販売を支える親会社が、この PCI というような関係になりますね。そして2002年ですね、有名な AC ブースターと RC ブースターが登場しまして、2005年には BB プリアンプが登場するという風な、この3機種に関してはもうどこ行っても見たような記憶がありますね。三種の神器といいますか。エキゾチックのエフェクターっていうともう先にそれらが浮かぶような印象が私としてはありますね。でその後ですね、2009年にはですね、事業を拡大してきまして、カリフォルニア州のバンナイズに拠点を移します。で、その頃にですね、これも有名ですね、EP ブースターが登場するというような形で、8割ぐらい、ほぼほぼのギタリストの方が知っているであろう、EP ブースターが、この頃にリリースされたというような話です。その後ですね、2016年にトラットスタイルのカリフォルニアクラシック XSC が国内で販売開始します。まさにこのモデルですね、XSC です。この頃エキゾチックっていうとやっぱりベースとかエフェクターとかの印象がかなり強かったんですけども、僕昔ちょうど2015年ぐらいですかね、小口優也さんのアドバンスドアプローチっていう風な教則本があるんですけども、なんか気になって買ってその教則本をやってた時に、小口さんうますぎてなんだこの人ってなって、その人もエキゾチックを使っているという話で、この XS シリーズっていうギターが存在していることは知ってたんですが、それよりもあまり深くなくて、でその中で黒沢ガキさんで働いてた時にこの XS シリーズ登場してお店に入ってきてってなって、エキゾチックがなんかこんなトラットなスタイルのを出してるみたいになって、で触ってみると音も見た目も良くてびっくりした記憶がありますね。その後2018年には、テレキャスターベースのモデルですね、 XTC が登場します。でその後、2025年現在も生産され続けてますね。様々な楽器店さんが、オーダーをしていろんなモデルを作っているんですけども、トニックでも過去に何本かオーダーさせていただきまして、非常に人気のある製品ですね。そんなエキゾチックのカリフォルニアクラシックシリーズの特徴なんですけども、USA のハンドメイドによる高精度で製作されてますね。工程をですね、自社で行っておりまして、品質管理も徹底しているというような話です。適切なシーズニングが施された高品質な木材を採用して、塗装は伝統的なニトロセルロースラッカーのフィニッシュ採用してますね。ものすごい薄いです。あとはエイジング加工ですね。この見ての通り、こういったところを傷つけて、新品の状態から長年引き込んだようなルックスのものが手に入りますね。でこのエイジングもランクがありまして、ライト、ミディアム、ヘビー、スーパーヘビーという風な全部で4段階ありますね。スーパーヘビーまで行くとこの辺ほぼ木部見えてますみたいな感じになってますね。でこのエイジングも本当にリアルと言いますか、いい意味でやらしくない感じがあって非常に好印象なエイジングが多いですね。あとはネックですね、ローステッドメイプル採用しておりまして、このローステッドメイプルもものすごい質がいいと言いますか、綺麗な木目のものを使ってますね。でローステッドメイプルというのはですね、高温で加熱処理をすることによって木の内部の水分とか油分を揮発させまして、高温多湿でも高い安定性があるというふうに言われてますね。そんなローステッドメイプルなんですけども、エキゾチックではですね、4A グレード、5A グレード、マスターグレードという風にグレードが分けられてるんですけども、4A の時点でですね、めちゃくちゃ美しい、フレームの木目が入ってるっていう風なものになるんですけども、もう 5A とかマスターグレードまで行くとめちゃくちゃ美しいです。もちろんアップチャージはかかるんですけども、所有欲はめちゃくちゃ満たされるような感じありますね。そして、伝送系ももちろんこだわりがありまして、ピックアップですね、独自開発でハンドメイドの、ローヴィンテージのピックアップ採用しております。ラインナップも
50s のモチーフのもの、60s モチーフのもの、伝統的なハーバー感、パフをモチーフとしたものなどなど幅広く存在します。あとはですね、カスタムオーダーの選択肢の幅もすごい広くて、S スタイルですと3シングルのもの、CSH のもの、ハムのもの、ハムシングルハムのもの選べまして、テレのスタイルですと SS と HS ですね。カラーリングとか指板の R、ブレッドのサイズと素材、あとマッチングヘッドにするかどうか、あとパーツの素材とかカラーとかそういったものを選べますね。あとはオプションでマルチレイヤーのフィニッシュが可能になってまして、マルチレイヤーっていうのがですね、下地とトップで色が異なるフィニッシュ採用しておりまして、経年変化ですね、こうどんどん引き込んだりしていくとトップのカラーが剥がれていって下地のカラーが見えますという風な感じですね。例えばですけど、トップがキャンディーアップルレッドで下地がサンバーストでみたいな感じでどんどん引いていくとこの辺が結構剥げてくるんですね。そうすると下地のサンバーストがキャンディーアップルレッドの中から顔を出すみたいな感じの非常にかっこいいですよね、そういうのも。そしてそのマルチレイヤー仕様に先ほど紹介したエイジング加工ですね、それを施しますと最初から下地がこう見えるんですね。なので下地とトップのカラーの組み合わせも点数が光る部分なんじゃないかなと思いますね。ちょっと前までうちでもオーダーした下地がレイクプラシッドブルーでトップが黒っていうのもあったんですけども、参考画像こんな感じです。先ほどのモデルはハードなレニックを施して下地がバッと見えるような感じになってたんですけども、このモデルに関してはですね、下地がゴールドでトップがデザートサンドのマルチレイヤーなんですけども、あえてライトなエイジング加工にしましたので、まだ下地のゴールドは見えてないんですね。なのでこれから何年も引き続けるとどんどん下地のゴールドが出てきてめちゃくちゃかっこいいコントラストになると思いますので、こういったアイディアのあるモデルっていうのはすごい所有する喜びを感じられるんじゃないかなと思いますね。もう自分のギターの歴史と一緒にこのモデルも変化していくみたいな感じでめちゃくちゃ面白いモデルだと思いますね。余談ですけど、小沢が持ってる JW ブラックのフィエスタレッドのストラトもそんな感じになってます。でも全然まだ出てこないですね。そんな感じのこのエキゾチックカリフォルニアクラシックシリーズなんですけども、もうヴィンテージライクなこのデザインとモダンな演奏性がしっかりと高知県で融合しているような感じですね。なので見た目自体はすごいオーソドックスなストラトだとは思うんですけども、着心地全然違うので一回触ってみていただくとびっくりすると思います。でこちらのカリフォルニアクラシックシリーズはアメリカで生産されているんですけども、カリフォルニアコアシリーズというものがありまして、そちらは、アメリカで作られたボディとネックを日本で組み立てるっていう風なラインも存在しています。そしてエキゾチック愛用しているアーティストなんですけども、アレン・ハインズとかマイケル・トンプソン、ジョシュ・スミス、オズノイ、小口優也さん、あとトシヤナリさんですね。国内外問わずかなりテクニカルなプレイヤーの方が愛用しておりますね。続いてエキゾチックギターズの代表機種について語っていこうと思います。まず一つ目がですね、先ほども紹介した伝統的なストラトのデザインをベースに現代風なスペックを取り入れた XSC シリーズ、あとはモダンなデザインと高い演奏性を持った XS シリーズ、あとは XSC シリーズのテレキャス版ですね、XTC シリーズ、あとはマホガニーバックとフレームメープルトップを採用したちょっとモダンなデザインの XGC シリーズ、あとはアレン・ハインズとのコラボによって生まれた XTCH、XSCH などなどですね。結構ラインナップとしては今かなり流通が多いものでいうと XSC、XTC っていう風な形で、その XGC とかに関してはちょっとまだ実物は見たことないんですけども、いつか見れたら嬉しいなと思っておりますね。他にもラインナップ増えたりするのかなとか思ったりもします。そんな感じでエキゾチックについて語ってきたんですけども、サウンドどんな感じなのかっていうところで、今回トニークにある XSC1 と XSC2 それぞれクリーンとクラッシュとドライブで鳴らしていこうと思います。ということで音鳴らしていきます。どうぞ。
それぞれ音聞いていただきました。いかがでしたでしょうか？いや、やっぱりいいですね。トラッドなフェンダーとも違って、ハイエンドなトムガンとかともちょっと違ったような、いい意味でモダンヴィンテージ感があって、扱いやすいなと思いましたね。とにかく弾き心地も抜群に良くて、音のキャラクターもしっかりしているので、1本持ってるといろいろと使えていいんじゃないかなと思いました。価格がですね、だいたい50万からっていう風なところで、かなりハイエンドな部類には入るとは思うんですけども、正直間違いない1本だと思いますので、ぜひ一度手に取っていただければと思いますね。でもちろんトニークでカスタムオーダー受けたまってますので、こういうスペックの XTC とか XTSC の欲しいみたいなのあったら、いずれもご相談いただければと思います。ちなみになんですけども、トニークで現在5本オーダーしておりますので、入ってくるのが楽しみですね。そんな感じで、エキゾチックについて語ってきましたが、皆様いかがでしたでしょうか？エキゾチックの魅力少しでも伝わっていれば幸いです。こういうモデルもあるよとか、こういうブランド紹介してほしいとか、何やらありましたらぜひコメントしてみてください。ということで本編終わり。なんとトニークがですね YouTube チャンネル登録者数2万人突破ということで、いやーなんかびっくりですね。こんな風になるんだなと始めた時はちょっと全然想像もしていなかったんですけども、1万人行った時もかなり嬉しかったんですが、それの倍いったということでめちゃくちゃ光栄なことだと思いますね。これも皆様のおかげです。最初1000人行ったタイミングでもかなり嬉しかったんですけども、1000人行く時点の時にかの懐かしのレリック加工選手権とか、あれその YouTube 収益化する前にやってるっていうのもなかなかおかしな話だとは思うんですが、初期もかなり面白い企画たくさんあって、遡ってみていただくと楽しめるかなと思いますね。では2万人突破しまして、ちょっと企画を一つやりたいなと思っております。トニーク店頭でですね、10万円以上のギター購入していただきますと、店頭にある1万円以下のエフェクター一つですね、プレゼントしますと。そして30万円以上のギター一つ購入していただくと、何でもお好きなペダルをプレゼントっていう風な、何でもです。もうヴィンテージペダルもいわゆるハイエンドペダルも全て一つプレゼントしますので、気に入るのがあればギターと一緒に持って帰っていただいて、注意事項としてはですね、他のキャンペーンと併用はちょっとできないので、下取りで15%オフプラスエフェクターっていう風になると超赤字になるんで、そこはご勘弁いただいて、エフェクター欲しい場合はエフェクター持って帰っていただいてっていう風にしていただければと思いますね。で、結構ウェブにまだ上げられてないエフェクターとかもたくさんあるので、店頭来てあれめっちゃいいのあんじゃんみたいな感じに多分なると思うんで、ぜひ店頭でいろいろ見ていただければと思いますね。で、YouTube チャンネル登録者1万人の時にも実はやってた企画で、その時にも結構いろんな方がいろんなペダルをお持ち帰りいただいて、ダンブロイドを持ってた方もいましたね。なのでその辺制限つけてないんで、ぜひとも気になるギターとエフェクターがあればご相談いただければと思います。あと11月ですね、うちのベーシック株式会社ではですね、店頭全品 15% オフっていうのと、うちのトニークのホームページですね、そこでクーポンを入れていただくと 15% オフ、あとは下取りで 20% オフという風なとんでもないセール開催中でございますので、ぜひ遊びに来ていただけたらと思います。エフェクタープレゼントキャンペーンなんですけども、期間的に11月いっぱいで考えてますので、もし気になる方はお早めにご相談いただければと思います。ということで、この動画が面白かったという方は、いいねとチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。いつもネタがってる皆様、本当にありがとうございます。感謝しております。Twitter、Instagram、Facebook 各種やっておりますので、そちらもぜひチェック、フォローよろしくお願いします。横浜市西区平沼 1-4-8 有山ビル1階ですね、ギターショップトニーク営業しておりますので、ぜひ遊びに来ていただければと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。